はい、どうもこんにちは、 AKB48 チームへとっておけないようなアルピオンクタジオタルナです。イエーイ。ちょっと待ってね、テロップ書きます。サンタはそうです、ちょっと今休憩中で、はい、なんかちょっと休みたいらしい。うん、ただひたすらピョンちゃんを押し続けて人生を全うしたい人さん、スパックされたありがとうございます。友達や1年ぶりさん、赤プレゼントボックスありがとうございます。ソリは玄関に置いてきた。だって配信では使わないでしょ、だから玄関に置いてきたよ。こんばんは、トナカイです。ミラーボール、ギャローさん、ミラーボールありがとうございます。歌います。唇フレーズをね、途中まで歌ってたんですよね。傷つけない、まあ、こっからか、違う。キスができたら傷つけない、唇触れず、キスができたらまで、ありがとう、次まで、愛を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 諦めよう今は、終わった、ありがとう。今日もトナカイは元気だよ。メイクしてるからいつもの唇の色じゃね。すごい真っ赤になっちゃった。唇。メルカリに売っとくね。僕は安心安全のトナカイなの。
見て見て、この下に着ているんだロンティーを。みんな想像しただろうけどごめんね想像してくれたみんなごめんね。だから僕はこのボタンだって開けれちゃう。じゃじゃーん。はい、こんばんは。サンタは寝てます。今爆睡してるわ。私もサンタさんと一緒に添い寝をしたい気分だ。でも今日は寂しいお友達のみんなが寂しいお友達のみんなが今日はトナカイ僕を待っているって聞いたから、僕はそんなみんなのためにみんなに会いに来たよ。みんなはクリぼっちなのかい。僕と一緒に過ごそうじゃないか。トゥルルトゥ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 。わあ、パンダさん、なんということだ。せーの、タワータワー、リガスノードームタワー。スノードームだよねこれ。うん、パンダさん、リガスノードームタワー、ありがとう。なんということだ、こんなにもスノードームがいっぱい来るなんて。トナカイは嬉しいよ。満面の笑み。うわ、ともゆきさん、赤プレゼントボックスありがとう。2万のやつはいい。でもなんかあれなんですよね、なんか2万のやつを1個ポンってやるより、その10連でスノードームで10連した方がここに入るポイントは多分高い。だから君はハルピョンの救世主だ。あ、間違えた。君は僕の救世主だ。やばこのテンション持つ？持たない。絶対やめようぜこのテンションこの後の配信持たないからやめようぜフ無理なんでやめましょう。キリいいとこでやめときましょう。自分の首を締め付ける前に。はい、ギョロさんミラボールありがとうございます。何歌おう。じゃあ自分に試練を与えます。めっちゃ低い。
曲。どんなプレゼントよりあなたの両手に抱かれたかった。ありがとうございます。そう、これはね、全身です。ほら、僕は偉いから、ちゃんと、あ、ボタンとか言っちゃダメだ。ボタンとか急いでちょっと危ない。めっちゃあったかい、ぬくぬく。新幹線って何？僕はサンタさんが、ソリ、間違えた、僕が弾くんだ、サンタさんのソリは。自分がソリに乗ってる人だった、今完全に間違えた。やべ、顔丸、うわ、しんど。山内さん、足パックサラサラ、ありがとうございます。ちなみにツインテールだよ。前髪終わってるけど、マジで小学生ですよね、こうやって見たら。やば、クリスマスプレゼント欲しいな。しんど。ギルドバトル忘れてた。マークンさん、ハートありがとうございます。しゅんごさん、赤プレゼントボックスありがとうございます。今日朝っていうか昼か、昼ポニーテールしたってたのをついにしただけだよ。いたずらする、いた、喋れなかった。いたずらする季節は2ヶ月前に終わっちゃったの。やばい、どっちがいいですか、トナカイと。そうなんだよね、ツインテールはいつでもできるからさ。私もツインテールの方が可愛いと思うんだけど。そう、でもツインテールはいつでも見れるじゃん。今日しか見れないのは多分こっちだから。うん、こっちにしときますね。
確かにツインテールの方が可愛いんだけどさ自分で言うやつ。サットさん、赤プレゼントボックスありがとうございます。目が可愛い、ありがとう。僕の目を見る？こんなだよ。こんにちは。9時のニュースをお伝えします。昨夜サンタさんが日本に向けて出発された模様です。そんなサンタさんのソリを引いてきたトナカイさんにインタビューをすることができました。トナカイさん、お疲れ様です。お疲れ様です。僕はとっても眠いです。僕は眠くて眠くて眠いです。でも居眠り運転は危険なので、今夜はプレゼントを届ける前にしっかりと寝たいと思います。良い子のみんな、プレゼントが届くのが遅れても許してくださいこんにちは。みんなのコメント見れてなかった。朔太郎さん、赤プレゼントボックスありがとう。寂しいクリスマスがハルピョンのおかげで楽しい夜になったよ。ありがとう。寂しかったんだ嘘嘘、よかったです。楽しくなってくれてよかったです。ありがとうございます。この前言った3つの数字、6、13、2。私はトナカイです。この前で言った3つの数字、この前とは何でしょう。この前、私たちが出会ったのはちょうど1年前のはずだから、そう、1年前の話をしているのかなつらいつらい。クロノジェネシスは7、じゃあ7132ですね。ちょっと待って、聞いてください。私ごめんね、全然関係ない話なんですけど、昨日あの YouTube にあのそのクイズノックさんが、そ、何でしたっけ、なんちゃらその競馬さんとコラボした動画が出たって言ったじゃないですか。私その順位当てたんですよ。1位から3位まで全部。すごくないですか。3、そう、ちょっと動画見てない方もねいると思うから言わないんですけど、1位から3位まで当てたんですよ。だから私ちゃんと大間さんの情報を、そのクイズノックの皆さんの情報は私知ってたから、そうだから当てれたと思うので、私は今回はちゃんと当てに行きたいと思います。はい、馬、なんて調べたら出てくる、馬って調べたら出てくる、なんて、あ、なんだっけ、 JRA みたいな、昨日クイズノックさんたちが言ってました。あ、有馬記念って言ったら出てくる。でも私は買わないんですけど買うのは皆さんなんで
私は買わないんですけど、しっかりと予想したいと思います。この人気とかはね、見ない、見ないです。うわ、ディープボンド買いたいな水たまりボンドさんに引っ張られてます。奇跡、奇跡ってさ、あれですよね、結構出てる馬のイメージ。いや、クロノジェネシスが硬いか。重さとか知りたい。ちゃんと知りたいんですよ、私は。このコースはどんなコースなんですか。内回りのコース、スタートは外回り、3コーナー手前、最初の4コーナーまでは A コース時でコースを1周半する。コーナーは緩やか、直線は310メートル、コーナーを6回回るため基本的に内の先行馬有利もペースが落ち着きやすい。うん、なるほど。こっからこうやって走って、あ、こんだけしか走んないの。でも馬にとったらいっぱいだよね。難しいな。レース結果っていうより、そのこの人たちのあれを知りたい。予想？何？どういう人か、データ分析、どういう人かを知りたい。どこで買ったの？そのトナカイ、かわいい。ドンキドンキ、ドンキだよ、ドンキホーテー。いやでもわかんないな。よし、もう名前で決めます。You can smile、 かわいい名前。うん、いや、クロノさんはね、2位かな。むずいな。好きに買ってって感じなんだけど、マジでマジで好きに買ってって感じなんだけど、10番が人気なんだって。1番、サンタケロースさん、ミラーボールありがとうございます。こんなことの胸に、おでこ、わかんない、待って、あなたの両手に抱かれた方、こんな、待って、どんなプレゼントよりあなたの両手に抱かれた方、このコートの胸におでこをつけたままずっと、合ってる合ってるこれ。
別れた方思うことでに俺こつけたままずっと胸にこのことの胸におでこをつけたままずっと。ありがとうございます。あんま分かんなかった。歌ったことないからこの曲。ギャロさんミラボルありがとうございます。さて私のでもなんか1番2番3番とかをなんかいい感じになんかしていくのも、もうあれだと思うんですけど、ごめんなさい、多分何かが起こると信じてギャロさんスパックサラサラありがとうございます。このことの胸におでこをつけたままずっと。どうしようかな。でもみんなどうせ自分の好きなお馬さん買うんでしょ。だったらいいかなとか思いますけどね誰でもいいかなって思っちゃう。5歳、いや3歳は強い。待って、3歳は強いわ。じゃあ私は逆に9、10、7でいきましょう。あでも自分の好きな馬もみんな買うんだったら、私はクロノジェネシスさんがなんか最後っていうのを聞いたから、なんか本当は頑張ってほしいけど、わかんな、全然。9、7、10で。ディープボンドも捨てがたいんだけどね、名前的に。それで、はい、馬の話は終わり。トナカイの話するよ。他の動物の話はいいんだよ。でも待って、やっぱディープボンド捨てがたい。いやもういいや。トナカイさんの好物は何ですか。子供たちの寝顔かな。みんながせやせや寝てくれているのを見て、なんかサンタさんの気分違います。子供たちの寝顔を見た後のサンタの笑顔がすごく僕は好物です。子供たちがせやせや寝ているのを見て、サンタさんがプレゼントを置いてきたよって笑顔で帰ってきてくれるのを僕はソリを取られないように見張りながら見ているのが僕のお仕事なので、くじの大吾さん、みなむしありがとう。人の言葉を覚えてはいないんです僕は。
僕はね、人の言葉は覚えてないの。じゃあなんで僕の言葉がみんなに伝わっているか。それはね、それは僕が特殊な訓練を受けているんだ。だったら人の言葉を覚える方が簡単かもしれない。でも僕は特殊な訓練を受けて、みんなの頭の中で喋っているんだよ。頭の中に喋っているんだ。だからこれは決して人の言葉を覚えた僕じゃないんだ。僕らはそうさ、人間さ。あ、違うよ。僕はトナカイ。これ何の歌だっけ？てーてててーてーてみたいな。何の歌だっけ？わかります？誰かわかります？ちょっと調べろ。僕らは操作。あ、これだ。ミセスグリーンアップルさんのロマンチシズム。愛を愛し恋に恋する、多分みんなも聞いたことあると思うよ。なんだってトナカイの僕が聞いたことあるんだから、みんなもあるさ。そうなんだ、僕のこの特殊な訓練はまだ未熟だから、みんなへのテレパシーの送り間違いっていうものが存在しちゃって、だからこの人は何を言っているんだろうって思う時もあるんだ。ごめんよ。僕の餌かい？僕の餌は何だろう。でも時々サンタさんが持ってきてくれるんだ。みんなのお家を回った後に、みんなのお家を回っている時に、そのお家から出てきた時、こんなのが机に置いてあったよって。そう、それは良い子たちが置いてくれたお菓子なんだ。僕はそれを食べて今日も必死に働いているよ。みんなはしなかったかい？サンタさんに当日手紙を書いたり、みんながしてくれたおかげで僕はこんなに大きく成長できたんだ。あ、でも僕トナカイは今実は3歳のお馬さん、お馬じゃない、3歳のトナカイさんだから、みんなが子供の時は僕じゃないサンタさんだったかもしれない、僕じゃないトナカイさんだったかもしれない。だからそうだね、
ありがとう。 YK さん、アスパックサラサラ、ありがとう。12万、すごい。お給料は、お給料なんていらないだ。みんながただ次の日の朝喜んでくれている笑顔をお空の遠くから見ることができていれば、僕はそれで十分。僕は年に1回しか動かない。いや、間違えた。動きはする。働かない。それ以外はたっぷり眠ったり、みんなのところにたくさんプレゼントを届けられるような体力をつけたり、筋力をつけることが僕の頑張りだよ。そんな頑張りのおかげで僕は毎年元気にプレゼントを配ることができるんだ。あ、この着ぐるみドンキ。強いて言うなら、僕はお家が欲しい。そう、サンタさんにはお家があるんだ。でも僕はそのお家の庭の小屋で一年寒く暮らしているよ。だから僕は自分のお家が欲しいんだ。小屋は寒い。僕が今一番欲しいものは、そうだな、家だ。さぞサンタはいい暮らしをしているよ。きっと僕はそんなことも知らずに小屋で毎日を過ごしているんだ。とっても寒い。パンダさん、なんだっけ、スノードーム、ありがとう。でも僕はそんな小屋で過ごしていても逃げたいと思ったことは一度もない。なんでかって、みんなの笑顔が見たいからさ。はい、ちょっとあれを見よう。 M ステ見ていいですか。ちょっとアンロケ始まる前に。でもね、アンロケはね、ごめんね、リビングじゃないと見れないの。そう、だからわた私はトナカイに徹するよ。ただ M ステだけは録画してあるから見せて、みんなと見たい。
もう見るよ。みんなは私の反応を見てて。あ、全然みんなも一緒に見てくれても全然いいんだけどさ、そんな一緒に始めれたりしなくない？できる？あ、ちょうど AKB すごっ、頑張って飛ばしたらちょうど AKB になりました。すごいいっぱいいる人が。あのスーツ着てる方、先生。飛ばしちゃいます、ごめんなさい。このザ・ランページさんはどこの人たちですか？どこの人たち、言い方。お、ちょうど AKB。 お、終わりました。ちょっと一旦トナカイやめていい？君のルルルルルル。タラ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 。え、すごい、いろんなの優勝。いや、せめてその写真はさ、マスクじゃなくてよくない？神田橋さん。ね。マックメイクさん、足パックサラサラありがとうございます。すごい隠しカメラじゃん。いや、こんだけ、でもこんだけカメラあったらわかる。いや、でもわかんないのかな、普段からそうやってカメラで。多分結構有名な、シリフレさんって結構有名なあれですからね。もともとそうやってカメラがいっぱい入る時を、そのなんていうの、あれしてんのかもね。うん。 YK さん、赤プレゼントボックスありがとうございます。なるちゃん、そうね、なるちゃん、私昨日会ったので髪短いの知ってた。スタート。お、男の子いるじゃん、あのあれでセンターだった、 MV でセンターだった子。ナシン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 、 Hey what's up、 Hey what's up、 ナシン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 、 What's upI know you know。 ドゥン、いや歌うまっ、かっこいい、好き。ナナさん、もう M シリフレ。なるちゃん、なるちゃんの声で歌ってんだ。ひーちゃんの声で歌ってほしかった。てか下を今日美人よくね。かわいいズッキーン。してしまう心も体も、へーへー。ヘイヘイ、踊るチャンスなかったね今日。すごっ、いや揃いすぎ、怖っ。あ、レイちゃん大好き。下を美女よ今
どうした？いつもいいけどさらにいい。いや好き、ナナさん大好き、愛してます、これからも。尻触れだった。あ、横酔いのやつじゃんこれ。横酔いのやつなのか知らないけど。めっちゃ笑顔いいね。ナナさんのへしろ好きです。男の子頑張れ。すごーい。好きっすな。なんかこれが終わっ、多分終わった後だったのかな、多分そうだと思うんですけど、ネモハモルーマーがトレンド入りっていうか、おすすめのトレンドみたいなところに出てきたので、それをねちょっとだけ、なんかそうで、なんか私もと思ったやつにをちょっとスクショさせてもらったんですけど、なんかもちろんこの今回のシリフレさんもめちゃめちゃもう角度も全員揃ってて、なんだろう、本当にすごいなって思ったし、今回の MV もそうだし、一緒に撮ってくださった皆さんですし、ダンスも考えてくださった神田橋先生がね、その三重高校さんだし、なんか本当に今回こうして共演してくださったことはすっごくありがたいし、すごく嬉しいし、ダンスも考えてくださって、なんかポニーテールにシュッシュとかスカートめくりながら、スカート翻しのところとかもなんかそのそれっぽくアレンジしてくださったのは本当に嬉しいっていうことを踏まえて聞いてほしいんですけど、なんか AKB のダンス部、 AKB の高校ダンス部とのコラボもいいけど、大人数で踊るなら高校生より普段テレビに呼ばれない選抜外のメンバーたちを出してあげればいいのにっていうコメントを見つけたんですね、私は。そう、なんかもちろん、なんだろう、確かに揃えるっていう面では絶対多分シリフレさんたちの方が普段からその揃えるっていうこととかをなんかよりやってると思うから、すごいそこに関しては絶対に負けちゃうけど、まあ負けないように頑張んなきゃいけないっていうのはあるんですけど、でもなんかせっかくこう AKB ってこんなにたくさん人数がいるんだから、なんか人数での迫力っていうのをなんか、なんだろう、出せるのはAKB の強みだから、もちろんこの高校生さんたちとのコラボもすごくかっこよかったし、そのこの今回多分48人がなんか、なんだろう、選ばれたらしいんですね、今回のそのシリフレさんとたちの中にもオーディションがあって選ばれたメンバーさんらしくて、そうだから、そうやってオーディションをわざわざさしてくださって、その本当にもう、なんて言うんだろう、行けっていう感じでそのしてくださったシリフレさんもすごくすごく嬉しいし、今回これを見てなんか改めてこの曲ってやっぱかっけえダンスやなっていうのを、多分本当に AKB を知ってる人も AKB を知らない人もあのそれを改めて見て、あ、高校生たちもすごいとか、なんだろう、そのそれこそ活動の場が少なくなってしまった他の高校生さんとか、まあ、中学生とかもなんか元気をもらえたと思うし、それはすごいあると思うんですけど、なんか一つの AKB にいる、まあ、それは多分その入ってないから言えることかもしれないんですけど、でもなんかもちろんこうテレビ番組とかじゃなくてもいいから、なんかそれこそ2月5日6日にあるコンサートで、まあ、全員ではないからその出演できるメンバーもいろいろ舞台とかもあって出演できないメンバーもいるから、
全員ではないっていうのは分かっているんだけど、なんか大人数で AKB48 メンバーが、その出演してるメンバーが全員がやりましたっていうのもなんか一つの話題になるんじゃないかなって思って、運営さんいつか AKB 全員で踊っているのも、そのために私たちも頑張りますし、いつかやりませんかはい、そのためにもちろん頑張りますし、ぜひコンサートでまあもちろんレッスンとかそれこそめっちゃ大変だと思うし、でも劇場で披露してるってことはみんなレッスンを受けてるので、ぜひ AKB にしかできないことやりませんか、待ってますぜひ、はい、大人数だからできることやれたらなってまあ思います。そうですね、でも本当にすごかった、シニフレの皆さんありがとうございます、かっこいいって思いました、その揃いに揃いすぎててすごすぎて本当になんか頑張んなきゃなって改めて思いました、まるまる、まあ、もちろん、いやでもすごいかっこよかったなっていうのが、でも私も踊れます、踊れます、うーん、踊ってますからぜひその全貌は、全貌ではないけど、まあ劇場でも見たと思うんですけど、ぜひテレビでも見る機会があります、そうです、12月29日 AKB ビンゴネオでぜひ皆さん見てください宣伝よろしくお願いします、あるはい、ということでトナカイに戻ります、まあちょっとこれだけちょっと自分の姿、まあトナカイになっちゃったんでいいんですけど、ちょっと待ってメール送る、あ、あ、これだけ言っておきたいことがちょっとありまして、訂正と言いますか、まあそれこそちょっとインスタの DM の方にですね、ハルピョン来年 AKB 辞めちゃうの、これから押そうと思っていたのにすごく寂しいよっていうコメントがあっていや多分この間私がすごいふざけて17期のオーディションの話をしてた時に、私がふざけて私がいるか分かりませんけどみたいな話を多分したんですよ、本当にごめんなさいね、本当に卒業しようと思ってたらそんなこと言わないからうん、私はなんかみんながなんか卒業しないだろみたいなタイミングでしたいのでそう、しないです、しないです、しないです、ごめんなさいね、本当にすいませんこんな格好で言うことじゃないかもしれないんですけど、はい、ごめんね伝わるかなこれ、誰か伝わってくれ、はい、全然すいませんでした、ごめんなさいはい、申し訳ございません、全然大丈夫、
うん、ちょっとふざけが過ぎたね、ごめんね。まあちょっとドボンのリリースが止まりますとかになったらちょっと考えるかも。うん、ごめんごめん、それもちょっと本当に、うん、サービス終了しますとかになったら、いや全然そんなことないんですけど。本当に違いますよ皆さん、あのそれも全然違うんで、はい、適当に言ってるだけなんで、はい、申し訳ない、まだやめさせないでくれ。まだやめさせないでくれ。メール書きます。サプライズレバーさん、リースタワーありがとうございます。せーの、タワータワーありがリースタワー、サプライズレバーさんありがリースタワー、タワータワーありがリースタワー、サプライズレバーさんありがリースタワー、ありがとう、ありがとうございます。すごっ、2回分歌った、ありがとう。何、卒業しないって言ったから投げようと思ったの。え、じゃあもっと言ったらもっと来るから、そうそうそう。やめてやめて、お財布に優しくね。うん、ありがとうございます、嬉しい。アンロケ、じゃあちょっとここでは見れないけど、リビングに行けば見れるんだけど、リビングで配信はできないから。いや私は見れるんですけどね、実は。そう、実は見れるんですけど、見ようと思えば。ちゃんとしたあの何、合法な方法で。なんか違法アプリとか使ってないですよ、はい、合法な方法で見ようと思えば見れるんですけど、私はね出てないわけじゃないんだけど、なんか一個の特集みたいなやつを多分ねドーンってやってて、その特集にはなんかめっちゃ人出てるけど私は出てなくて。そう、ただなんかみんなでなんか言っていいのかな、え、何、どこまで出てんだろうアンロケのあれって。でも本当にこんだけなら出てると思うから、うん、そんな感じ。マックミックさん、スパックサラサラありがとうございます。じゃあちょっと待ってメール送るね。待って、かよよんさんが推しメンなぎちゃんって言ってる。あれ、私にも可愛いって言ってくださってたのに。まああれですよね、忖度っていうもんですよね、ここには いなかったから。うん、
そういうことにしとこう。そういうことにしときます。やばい、見ちゃう、アンロケ。ダメダメ。見ちゃう。ちょっと私が出てそうなところ。どんくらい後なんだろう。止まっちゃった。あ、見れなくなっちゃった。あ、無理でした。あ、リビングに行って配信明日見ます。はい。はい、僕は今からメールを送るよ。サンタさんに向けた業務連絡だ。何を送ろう。ちょっと待ってね。僕は今サンタさんに向けた業務連絡を送っているんだ。間違えてみんなの元に送らないようにしなきゃ。あ、やばい、送信先を間違えてしまったようだ。もしかしたらみんなのところに届いてしまうかもしれない。困った、どうしよう。まあクリスマスイブだからそんなこともみんなは許してくれるだろう。よっちんさん、ハートありがとうございます。メイク落とすのめんどくさ。プレゼントありがとうございます。ハルピョン、ハルピョンっていうのはみんなのお友達かい。みんなのお友達にはハルピョンっていう人がいるんだね。すごく面白い名前だ。僕のお友達にもハルピョンっていう人がいたような、いなかったような、どっちだったか忘れてしまったよ。えへへ。めっちゃ可愛い子なんだね。ああ、
僕が思い浮かんでいるその似た人も同じような感じかもしれない。ハルピョンってどういう人だと思う？そうだな、まあウサギさんっていうことだけはわかるかな。僕は動物の知識が他のトナカイよりはある方なんだ。特にウサギに関しては。なんでか。それはね、いけない、何も見なかったことにしてくれるか。そうだな、ハルピョンというのはどういう人なのかな。でもみんなが可愛いって言うんだから僕のタイプなんじゃないかな。ハルピョンっていう人と僕は結婚できるかい？それは難しいのか。ハルピョンはお家が欲しいんだ。僕もお家が欲しい。ただ僕にはお金がない。どうしたらいいんだ。家と車を持っていればできる。家はないが車もないな。ソリならあるぞ。この前綺麗な美容師さんにハルピョンの画像を見せたらめっちゃ可愛いって3回も言ってたのか。2回だったらきっと嘘だけど3回は正解だ。角を売るのかい？そんなことはできない。この角は僕にとって大事なものなんだ。だからそんなことは絶対にできない。そうか、ハルピョンとは結婚ができないのか。すごく悲しい気分だよ。僕はこんな気分のままみんなのもとへプレゼントを届けに行くことはできない。僕の鼻がなんで赤いか？それはな、いつも小屋で寒い小屋、いつも寝ている小屋が寒くて鼻が赤くなってしまったんだ。だからいつかはお家を手に入れたならば、僕はハルピョンと結婚をして、そしてこの花もきっと赤くなくなるだろう。今日ここはみんな雪の大谷は知っているかい？これは雪だ。僕は今雪の壁の前でみんなの心に語りかけているんだ。みんなは雪の大谷という言葉を知っているかい？僕がいるのはそこだよ。
みんなも来るかい？玄関忘れた。そんな話は。ちょっと早く日本に着いてしまったんだ、僕たちは。この時間、日本の子供たちはみんなサンタさんが来るかなって待ちわびて起きてるだろ。きっとハルピョンっていう子もそうなんだろうな。みんなもそうだったんじゃないか。だからみんなにはバレないようにこっそり プレゼントを送んだよ。そうだな、とても明るいんだ。それはなんでか。今この日本では女優ライトというものが流行っているらしい。僕もそれを手に入れた。なんか涙が出てきたよ。ちょっと自分の演技のバカバカしさに涙が出てきたよ。僕は頑張る。僕は頑張るよ。パンダさん、赤いプレゼントボックスありがとうございます。アスパックサラサラもありがとうございます。ギャロンさん、ミラーボールありがとうございます。僕歌うよ。粉雪が、わかんない。粉雪が二人を包んで、街の日灯り始めても、引く。粉雪が二人を包んで、街の日灯り始めても、これぐらいでいけばいいのか。逆に高く行こうとするからダメなんだ。と粉雪が二人を包んで、街の日灯り始めても。ギャローさん、ミラーボールありがとう。難しい曲を挑戦してしまったようだ。僕は日本には難しい曲があるんだな。僕の国の曲かい？
僕の国の曲はきっとここで歌ったらバンされるからやめとくよ。赤鼻のトナカイ、君は僕の友達かい？いや違うんですよ陰を踏んだわけじゃないよ赤鼻のトナカイ、君は僕の友達かい赤いプレゼントボックスありがとうございます。僕はラップもできるよ。ブンブンハロー YouTube、 どうだ。あ、間違えた、これはボイスパーカッションだった。ヨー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 、君の心は寂しいかい、僕は赤鼻のトナカイ、君も赤鼻のトナカイ、僕と君は友達かい？やば。ラッパーになった方がいいんじゃない？やば、うま。ちなみに僕は貝は食べれない。なんでか、なんでだろうわからない。でもちょっと苦手なんだ。あ、でもアサリの味噌汁とかシジミの味噌汁とか、なんだろう、温めたら美味しいよな。貝の刺身がダメなんだと思う。うん。だって僕、おじいちゃんがいつも作ってくれるホタテは大好きだ。草しか食べない、誰がそんなことを言ったんだ。富山ってホタテ有名、あ、富山はホタテ有名じゃないよ。僕のおじいちゃんは北海道に行くのが好きでね、好きっていうかまあ好きっていうことにしておこう。そうだからよく北海道に行くんだ。そこでホタテを買ってくれるんだ。それをいつも食べるのが僕の日課ではない日課ではない、だって日課だったらやばくない？毎日ってホタテ食べてるよ私。そんなわけない。それが僕の楽しみだ。街の火灯り始めても、吉田カレン氏そこにいるの？マジ？お疲れさんじゃん。
ばい、なんか AKB メンバーの配信をちらっと見てるんですけど、こんななんかよくわかんない配信してんの私だけなんだけど、つらっつらっえ、待って、これはあかりんじゃないか。お、君もさ、トナカイをしているんだ。仲間がいたよ。よかった。僕は今日も元気だ。ヒカルンは青色のサンタさんですね。ケーキ食べてる。アミさん、あ、アミさんもサンタさんだ。さっきちゃんと見えなかった。かわいい。僕のこのスタイルがいいねと思った方はチャンネル登録、高評価、グッドボタン。高評価とグッドボタンは同じだ。チャンネル登録、高評価、コメントお待ちしております。サンタケロースさん、なんだっけ、プレゼントボックスありがとう。通知もぜひオンにしてください。ペコリ、ちなみに僕は11時ぐらいに終わるよ。11時くらいに僕は終わって、みんなに、子供たちにプレゼントを届けに行くんだ。大事なお仕事だから。みんなが待っているから。それいけ、アンパンマン。マックミックさん、プレゼントありがとう。みんなが僕にプレゼントをくれるんだ。それは嬉しいな。ともゆきさん、プレゼントありがとう。トナカイかわいい、だって、やだ。わーい、わーい。わーざい、わーざい、わーざい。明日もトナカイでもいいかい？この服が一番あったかいんだ。ウェヤンさん、赤プレゼントありがとう。ここを押すと
僕はいなくなってしまう。だからみんな絶対に押さないでくれ。インスタ更新しよう、ストーリートナカイナウ。マックミックさん、赤プレゼントボックスありがとう。僕はインスタやっているよ。僕のアカウントみんなフォローしてくれてるかい？アカウント名は内緒だ。これを言うと正体がバレてしまう。だから言わないんだ。僕は ここにいるみんなはフォローしてくれてると信じてる。ちなみにだけど、あ、プロフィール欄から飛べないわ。ごめん、入れてなかった。追加してなかった。どうやって追加するんだろう、わかんな。設定とかかな。アカウント。他のアプリへのシェア。あ、ないわ。アベマ、フェイスブックとかしかない。ショールームってないんだ。ごめん。作太郎さん。なんだっけ、プレゼントボックス赤ありがとう。くじの大悟さん、プレゼントボックス赤ありがとう。わわわ、なんで僕のアカウントが流出しているんだ。はあ、やばいやばい、コメントに書くな、やめてくれ。僕のアカウントが全世界に見つかってしまう。わあ、はい、すいません。こんなこともできるようになったんですよ、私。すごいでしょ。
ちなみに僕は今ストーリーを上げたよ。ぜひみんな見に行ってくれ。なんか光ってる。僕は眠くなってきたよ。足痛い。サンタ足痛い。サンタじゃなかった。トナカイ足痛い。どうしよう。配達できない。今年はステイホームかな。それもありかもしれない。アスパックサラサラありがとうございます。プレゼントボックスもありがとうございます。僕はスイッチが抜けてしまったようだ。メリークリスマス。燃え尽きた。もうすでに。頑張ったね、私、偉い。終わり。もう飽きた。飽きた。あと10分したらランキング、15分したらランキング読みます。この生き物飼いたいだって。買ってくれますか？おいくら万円？
おいくら万円で買ってくれますか。ででん、それね、オークションになってってる。どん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 高くなってオークションしてる。おっ、100万いきました。いませんか、もう100万円以上いませんか。あ、101万、出ました。101万。カツ丼365日、カツ丼がまあ梅がだいたい500円前後で、それが365で100,000万10万18万。はい、残念。残念でした。あ、でも365日って言ったけど、それをまあ3食食べるとしたら、かける3だ、1100,000万10万54万。残念でした。みんな円で言ってくださいね。ちょっと各国のレートは分かんないんで、私、はい、円で言ってもらっていいですか。すみちゃん、アスパックサラサラ、ありがとうございます。僕はやばい、戻ってきた。渋沢さん151人、まだ渋沢さん使えないので却下で。今与吉さんなんで。待って、確かに渋沢さん151万人だったら151万の1万だから、あれ、ちょっと待って、計算無理。151万の1万倍、1100,000万10万100万、1151万円。あ、勝ちました。あ、じゃあ、あの渋沢さんが発行されてからぜひ1151万円で私をご購入いただけると。あ、中身はついてきませんけど大丈夫ですか。こちらのトナカイのみでございますけど、はい、こちらの中身はついてきません。はい、トナカイですもんね。私ウサギなんで、すいませんね。お疲れ様でした。よし、じゃあドンキでいくらか忘れたけど、これがすごい高くなったぞ。家帰る？家は無理？さすがに無理？家は数千万円単位。あ、車は行けます。あ、車は行けるんですね。やった。え、ハルピョンついてきて1500万ですか。やだ、こんなアイドル可愛くない。え、合ってるよね、1500万で。あれ、間違ってるわ。え、1101001000万
え、無理無理無理、計算ちょっとメモんないとちょっとわかんない私。いきなり言われても。1、10、100、1000、万、10万、100万で、1、10、100、1000、万、1、10、100、1000、万、10万、100万、1000万、1億、10億、あ、150億でした。は？150億だったら家買えるんじゃない？しょ！これでハルピョンと結婚できる。家変えて車も買えるし、これでハルピョンと結婚できます。僕は確かに100倍、え、待って、150万のさ、待って、私バカじゃん。150万を10倍しただけだったね。1500万ってめっちゃバカじゃん。待って、やばい、めっちゃバカじゃん。よっしゃ、ああ嬉しい、ああめっちゃ嬉しい、ああどうしよう、あ、すっごい嬉しい。この布が、ありがとう。税金抜いてでしょ、税金抜いて。ありがとう。贈与税、そんなのあんの？あ、宝くじとかと一緒？でも151億あったら、まあ、自分の家は買えるじゃん。あれ宝くじ、あ、違う、競馬か、競馬が宝、あれいるのか、税金。競馬もいらない？あ、もう全然わかんない。ハッシュタグギャンブルって何？まあ、自分の家かよ。じゃん、でもそんななんかすごいやつじゃなくていいです。ポッポロポーって暮らしていける。はい、お家を買ってまずで、車を、まあ、私の分と、まあ、トナカイさんの、あ、僕トナカイの分とハルピョンの分を買って、で、まあ、実家をリフォームして、で、おばあちゃん家もリフォームして、もっと住みやすいところにね、住みやすいっていうか住みやすいお家にね、リフォームの匠さんにお願いします。まあなんなら土地ごと移します。2つ、おばあちゃん家2つ分。それでもいけますか？まだいける？まあ、税金の話はもう一旦置いとこう。え、まだ1億しか使ってないの？やば、え、夢しかない。待って、これはだって150回できるってことでしょ？え、
頭おかしくなりそう。税金はだちゃんとそのお金をもらった時は払いますよ。でも夢の話だから税金はいいの一旦。うん。やめて。そんでどうしようかな。じゃあなんか夢どうしますか。なんかでもお金いっぱいあったらいっぱいあったでなんか無理ですね。考えれない。だから私はそんな贅沢はしなくていいんです。普通に暮らせれば。本当に普通に暮らせるのが一番。贅沢とかじゃない。ただリフォームはしたい。うん、リフォームはしたい。3軒分自分家と実家と実家とか言ったらもう私は家買う気満々だから実家と、おばあちゃん家2つそうで自分の家も買うでしょ。4つでしょ。で車買うでしょ。であとトナカイと私の分の車でしょ。2個だからもうこの7個に使えれば私はいいです。あとはもうなんかそんななんていうのボーンってできるくらいの暮らしができればいいです。この撮影部屋もなくなっちゃうのか。なくなりはしないか。でもリフォームしたらどうなるの。寂しくなりますね。はい。つらぴよぴえん。悲しい。リフォームってどんくらいの大変さなんだろう。でも広くしたいお家は普通に。なんかこの家はマジでこの家の容量と中に入ってるものの量が合ってなさすぎる。だから捨てるか家広くするかしな。しな。本当に。建て替え？土地空いてるかな？でもさ、ほら、私がさもう一個新しく家買うからさ、私の分は多分そっちに行くからその物の量が多分減るかもね。そしたら今のお家でも大丈夫なのかな。どうでしょう。私がトナカイさんと一緒にこのうちトナカイ永遠についてくるやん。うん、あ確かに都内にも一個買おう。そしたらさいいね。都内に一個と
富山に1個と買いましょう。で車もどっちも買いましょう。そんぐらいいけるでしょ、151億あったら。で初め社長みたいな話して、確かにうん、おいいじゃん。でもなんかすっごいな、はじめ社長さんの3億円の家見ました？あんな広くなくていいです、本当に普通の一軒家でいい。うん、普通の一軒家でいいです。あ、ちょっと夢が。じゃあてるちゃんぐさん買い取りありがとうございました。ありがとう、覚えてますよ、お名前はしっかりと。あなたでしたよね、渋沢さん151万人。あれ違ったっけ、あやばい違う人になすりつけたかも。待って、えって言ってる、待って間違えてる、あ待って誰だ、てるちゃんさんだよね確か。あれ待って、もうコメント消えちゃってるわ。合ってるけどってきたよかった、合ってますよね。トナカイの記憶なめんなよさあそんなこんなで11時なので終わります。仕事終わって帰ってる時に職室に、え私職室にあったらどうしたらいいんですか。でも学生ですって言えばいいのか。そうですよね、職質って何されたことない。でもこれで歩いてたら職質されます、さすがに。今は大丈夫、今大丈夫なのこれで、やった。四足歩行ならセーフ、アウトでしょ絶対アウトでしょ、四足歩行の方が。やばいやつですからね、どう考えても。やばい、ストーリー見てくれた人見てるんですけど、はず。あんまり嬉しくないアップ
見てますよ、見てくれた人のこと。さ、ということで終わります。バイバーイ。嘘ランキング読みますね。こうやって見たらウケるなこの構図さやりん髪短っ。かおりちゃんずっと歌ってる。ということで、目から黒い糸が出てますか。やばい。後で切っときますということで、それではランキング読みます。てってれてってれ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 。1位サプライズレバーさん、ありがとうございました。本当にありがとう、すごかった。リースタワー、なんて言うんだろう、タワーありがとう。2位パンダさん、あのスノードームタワー、ありがとうございました。3位作太郎アットハルピョンお話し会、間違えた、ハルピョン神推しお話し会楽しみですさん、ありがとうございます。4位くじの大悟さん、ありがとうございます。5位けんせいさん、ありがとうございます。6位エイラシアットピョンズさん、ありがとうございます。7位深花のトナカイアットガンマアットじゃない、鍵カッコガンマリアのピョナカイくんに明日プレゼントを送るね、おお友達ありがとう。8位、あ本当の友達じゃないですよ、今日だけ友達。8位ギャローさん、ありがとうございます。9位ともゆきさん、ありがとうございます。10位マックミックさん、ありがとうございます。11位 YK アットメリクリトナかわいい、あさって初お話し会よろしくね、ありがとうございます。12位初お話し会、嬉しいな、トナかわいい使って、ここにから。12位すみちゃんアット我が推し橋本春菜は永久に不滅ですいつかは星になるよいつかはね。13位サットアットピョンズさん、ありがとうございます。そして本日のラッキー888位はタイワンさん、ありがとうございます。クリボッチのサンタケロースさん、アスパックサラサラありがとう。ということで今日は皆さんなんかやべえやつの配信に来てくださり、待ってママから LINE 来てた、まだやるん、痛いからやめてほしいわ、通常配信して、来ました。皆さんうちの母親をどう思いますか。お家リフォームしてあげたいなって言った
娘に対してまだやるん、痛いからやめてほしいわ。どう思いますか。もう今日は口を聞きません。はい。はい。ということで。ママピョンの言うことは絶対、あ、そういうこと言うんだ。そういうこと言うんだ。いいですよ別に。はー、だいぶ前に来てる、わかんない、 LINE の通知来なくなった、また久しぶりに。じゃあ明日普通に配信するからね。なんなら配信しないぞ。いや終わります、メイク落としたらいい。うん、みんなにプレゼント配りに行かなきゃいけないので終わります。怒ってないよ。それではスクショタイム。なんか鏡餅みたい、これみかん。ということで皆さん、それではいい夢を見てね。バイバイ。ウサギのようにぴょんぴょん飛び跳ねるのは春。ありがとうございます。今日も自慢のラビットジャンプであなたにきっときっと笑顔をお届けしちゃ、富山県代表おもハルピョンこと橋本春菜でした。皆さん本日は本当にありがとうございました。すごいカクカクなんですけど大丈夫そう。じゃあね、おやすみなさい。ハルピョン好きだよ、だってありがとう、もう大、私も大好き。元気出た、ありがとう。変顔。バイバーイ。切れない。